待ち焦がれたぞ。我この時を。死せず。ファーストクローズリバイド。今から終わりか。そこだ。せっやってやる。最後やる。この心。おっしゃ。おっしゃ。株式交代。上げとわり。終わりか。終わりかだな。まだまだやっ上げとわり全身セカンドクローズリバイド。なかなか壁とわりよせー俺終わりかやるかブレイクダ拳に力が抜いち感ウン。ウィナ謝ー円起動。常識の束縛から放たれその力我試させシストてもらう。も死せず。ファーストクローズリバイド。これに耐えられるか。まだまだ俺無念無双そんなものか。やるのつけやりそうやれるか。セカンドクローズリバイド。ウィナー赤月サードクローズリバイド。発射。そんなさせる。そんなものか。そんなものか。これまだまだこうだ。式。お前と戦う嬉しくウィナー円起動。
拳を交え理解したであろう。